ハロハロ YouTube マキさんです。今日は、交流学溶接機の溶接テストをやってみます。交流機にしても溶接機にしても溶接は初めてです。頑張るぞー。というわけで今日するのは交流アーク溶接機505かな。でこの溶接棒を使って、溶接していきます。今日使うのは 3.2mm です。ゼロード 3.2mm。 ちなみに金本めっちゃ安いです。買ってくださいね。株式会社金本で検索。でこの溶接棒を使ってでは今から溶接していきます。イエーイ。電流の上げ下げな。本体のスイッチはこれですな。これを離れたところで電流の上げ下げをするんがこれ。これ30メーターこの機械から離れとってもな。あかんよだろ。こっちがプラス側、これは上がる。マイナス側、これをかましてやったら。すごい。これがリモコンよ。先生がちょっと見本式。はい、お願いします。手持ち面持ってきてみ。これはないこれ見えるところか。見る方にやつかしたるわ。これコロナになりますどうぞ。これで見ていい？これ見よれよ。これってしよる間電流は安定したん。この自分が設定した温度で。これは何？鉄をくっつけるん。ぜひやりたいです。どうぞ。是が非でもやりたいです。やってみ。これは何？このまま当てたいだけ？当ててな。ほんでな。ちびていくけんな。よくしたらこれ先っぽがちびていくけん。ちびた分だけずーっとこう押し込んでいかないから。押し込みながら。押し込んでいくんやな。押し込みながらずーっと後ずさりするんやけども、この母材とこの溶接棒との距離、これをずーっと保っていかないかな。その距離って何ミリとか？これがこのに上がり下がり上がり下がりしたらもうイングリモングリの溶接になるんや。この距離とずーっとまっすぐ動いていかないかんけな。減っていくけん溶接棒がこの分だけずーっと押し込んでいきながら下がっていく。やってみた。よろしくお願いしますこれは 3.2mm の溶接棒。これ見ながら、これ最初はこうしとこん。わお、これは当てろん。当てて。当てた時これ見よこん。当てたら電撃棒式が入って溶接ができだす。まあやんだったらわかるわな。これはどうしたらいつつける？最初からやっとかな目やるよ。うまいこと最初からいけるわけないでないから。いや、離れへん。危ない。離せ。ずーっとこれやっとったらこれ真っ赤になるわ。すごいね。今の何？力強いにあって離さなあかんの？コンとな。最初ちょっとこうコンとやってな。バーッとこう出だす。これからやりだす。ポンポンってやったらこう浮かすんだよ。ちょっともう一回。ちょっと隙間開けとかないとさっきみたいにくっつくん。くっついたで。ずっと押さえとったらあかん。悪いね。そんなお前綺麗にできるわけないね。最初から。よし、頑張るぞ。ずーっとな。なんじゃひっついとれへんだろ。距離が遠すぎてな。アークが出ようだけない。どういうこと？何？今でも火出よったで。火が出ようだけであって溶接棒がこの母材を溶かしていかないな。ああ、そう。
今の何？アークが出ようだけ。おかしい。これ難しいな意外と。今のは何なの？これを溶かしようだけ？これからこれが溶けようだけで。これをずーっとこう保った距離を保っていく。あ、できたんで、できたんでこれ。今やったらちょっとこうな近い時にこれ溶かしてる。これはお前さっきよりはよっぽどマッシュ。よっぽどマッシュはすごいいい感じ。何がいい感じ？マキさんがいい感じ？そう。これうまい。これはお前初めてにしては上出来じゃん。いや、すごい、先生に褒められました。イエーイ。マジ？ちょっと奥にできるん。これほな、もう。ちょっとこれ溶接棒が短すぎるんですけど、こんなん全然いける。またいけるんやけどな。これ。素材を溶かすように。張ってきて溶かしながら下がっていく。なかなかやるでない。これどう？これいけるんちゃう？なかなかいけるぞ。いや、すごいじゃん。私。煮込みがあるんちゃいますか？これ。溶接の中残っとるこれな。いや、ちょっとこれすごい。これは綺麗できた。これ本日2回目。天才的。溶接工になれ。もうちょっと上げたろか。知っとん、息止めとんじゃ私。この溶接しよう間だけ秒が決まっとる。溶接しよう間息止めなんだできんのに。これなんで今上げたん？上げたらどうなろう？上げてない。ゆっくり下がっていって。戻ってもっと周りのこの皮膚がな、邪魔しとんにこれ。目が見えんようになるやんけ。芯がこれに触らなんだらアクセンけんな。今のは出てなかったってこと？出てない。なこれいけろ。もうちょっとほらけ強いにコンコンってこれだ。ほらけこの母材を溶かしはできよるわ。何ができるのな？溶接ができるの？いやこれはな、このなスピードと何が全然バラバラなんや。これは結構太いところができ、細いところができなんやこう一定しとらんで、この下がるんと押し込むんとのこれがずーっとこうな、一定のスピードでいかないか。これができるんが溶接ロボットよ。ここやろ。掴むとこから行こうか。こっちがこうやな。この鉄の部分う。ここを掴まなあかんの。そうだからな、これやってみ。はい。こっちのとこっちのと溶接する。これつないどうだろここで。これつないだん。これで溶接したん？溶接つないどうだろ。ここを溶接してみ。ここの線のとこ？線に沿ってな。これをじゃあつなぐを溶接。やってみまーす。ちょっと怖いの。これをここからやな。これ最初は出んの？こんなことはない。こんな感じでやったら必要にやったらどうだろう。ね。外れと。海は？おい、なんのあこれは何もしても出んわ。ちょっとごめん、どこか見えや。ほんならこうせなあかんでな。もう一回やりたい。もう一回やらせて、もう一回やら
全然この上いっとらんじゃないかだお前ここを溶接していかないかんのんぞ。もう一回やらせてください。全然まあ言っていいっすか。これどないして見よんで、これこの線はどないして見るんで。これ真っ暗で見えんやん。見えるわな。この線がぞ。アークしたら見えるわだ。これは真っ暗のこの状態では見えんぞ。おかしいな。もう一回じゃあ。見えん。この線が見えん。スカばっかり溶接するじゃない線の上をつなぎ目を溶接していかないかん。聞いて、この線の上がな見えんの。ほんまに見えるこれ。見えるわ。言うていい？熱い。難しいな先生。もう一回やってみよう。ちょっと負けず嫌いやな。はい。ここからやってみるな。どうだ？なんですか、なんです。なんでよ。こっちがギリギリ全部いけとんで。ダメ？で線が線ここやろ。ここらやと。ちょっとここに線引いてみ一本。これをこんだけできるんだったらやってみて。何？あなた。ほんだけ私これ見えんのやけど、ほんまに見えん。どうして見えるみんな。何はよくいけへんけど。大したことないな。線の上一丁だろ。おかしい。これなんで見えるん線が。これは見えるわ多分。でこうやって溶けてこうな。このビートっていうのこの幅とかがこう一定だ。これは素晴らしい。これの太さにするにはやっぱりこうずーっと。これどうしたん？これえらい違う。これはほらおかしいこれ。スピードと距離これは全部一定にしていかなんだらいかん。何年なん溶接歴。溶接やしなし大して一人暇だ。ほなけどすごい溶接な。工ちゃうんだ。ほなけどすごい。これがな、手溶接はこうやってちびていくだろ、棒が短くなるけんこの分押し込んでいかないかんけん、これが手溶接。半自動溶接っていうのはワイヤー、ワイヤーがずーっと出てくるだろ、だけど距離を保ってまっすぐ行きゃもうずーっとこのままでいけるん。これが半自動。半自動がええで。こういう機を買うより半自動買えばいいのに。これはこれでこれええとこあろん。安いし。ほな隣にやってみます。これいけるってことだよ。つないでこっち次やってみほらましょう。この機械はもういけるな、うん、腕が悪いだけで。腕が悪いだけ。見て、ため息つきよる。あーって言おうよ。どう思います？今日の師匠はまあまあ怖いっす。疲れるけどいい人です。いい人です。整備もいつもしてくれてね。言うこともよう聞いてくれて最高です。やってみよう。楽しいね。ここまっすぐ引いてみる。この続きいったらいいじゃないですか。え？続き。これの、はい、嫌な感じで比べようとしそう。正確に問題がありますね。遠いな。取るってこれで取れん？あ、取れる。じゃあどうなんこれ。あ、でもおるで溶接できそうで。できとんで。できとんで。ちょっとすごいね。なかなかやるで。筋がいい？顔もいいけど筋がいい。溶接こんなね。嫌だな。どっか雇ってください。すごい。天才。もうええわ。
ちゃんちゃん。今日はこれで終わりだそうです。今日は交流ワーク溶接機を溶接してみました。お住まいの地域によって使う機械が違います。でご購入の際は間違えずに、50Hz と 60Hz を確認してご購入ください。溶接は簡単ですけど危険を伴います。公爵お前はもう危ないですからね。今日もどう？何点？今日のは80点ぐらいだそうです。また見てね。チャンネル登録お願いします。お願いします。お電話、ファックス、メール、何でも OK です。お気軽にお問い合わせくださいね。スタッフ一同お待ちしております。せーの。チャンネル登録お願いします。はい、OK です。これ。